我々逆に発想って言ってああって言ってそのうち俺が乗せられてシュッシュッシュッチキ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 シュッシュッピッコンコンピエっていうことをやっててこの後に見せてもらいたいんで、今ちょっといいですか、まだちょっと早いです、そういう感じで、要はトニーさんが見たいことを実は知ってるんだけども、それをせっちゃんさんの動きで見たいから、あれどうやるんでしたっけって知ってるくせに言ってたと。なるほど。で横で声だけが、うまいなやっぱうまいなうまいなうめえなってずーっと声が無音でやらせちゃったもんだから、ビデオカメラの近くに立ってそれ言っちゃってるから全部声が入ってるんですよね。やっぱうまいな30回以上入ってます、しかもそれどれぐらい踊らされたんですっけ2時間ぐらいはい、ということでね、そんな長い時間踊らされてるんですよ。今日かなりね、レッスンよりはもう本当に数段大変だと思いますけども、できません、トニーさんね、もう見せつけてやりましょう、天にぜひかましてください。お願いします。では行ってみよう、スーチャーソンショーケース。ピッ